皆さんこんにちは、千秋です。今日は千秋の出し見。前回私がいっぱい集めているお菓子とか小物の空き缶、空き箱を大量コレクションをいっぱい紹介したと思うんですけど、最近ツイッターで見かけたそば島さんという缶屋さん、愛知県の缶屋さんで超いっぱい私の壺の缶を見つけたので早速ゲットしました。それが届いたので開封スペシャルです。おー、さあ、じゃじゃん、見て、缶、もう何でもない缶。あ、これなんかラップで閉じてある。よし、ハサミで傷がつかないようにラップだ。見て見て、このまお菓子の空き缶とかも可愛いけど、これもここはもうね、缶屋さんなんですよ。もちろんそういう企業のやつもやってるかもしれないけど、見て缶、ただの缶なんですけど、わー、こんな大きくて薄くて、これは書類が入れられるらしい。これをじゃじゃーん、これも、そしてじゃじゃーん、見て、こんなにいっぱい、赤とピンクと黄色と水色と、え、めぐり、もうダメだよね、缶好きにはこの会社のサイトはたまらない。もう全部の缶が欲しいぐらい。他にもね、金とか銀とか紺とか黒とか、もうパステルのもっと薄いやつとかもいっぱいあるの。あとはじゃじゃん、こちらもう同じ色とこういう色、どれ開ける？どれ開けようか。多分ね、この色一緒じゃんって思うけどね、微妙に違うんですよ、こっちの青と青。見て、あ、すごいよ、このすっごい発色が。全然これ案件とかじゃないです、個人的に缶が好きっていうだけで。これがちっちゃい缶で、ほら見て、なんでも入る。これ紫でしょ、でこれが水色。見て、この3つも色変わんないじゃんって言うかもしれないけど、私からすると全然色が違う、可愛すぎる。このさ、何この素材、触った感じとか、ピカピカしすぎず、シャカシャカしすぎず、ちょうどいい。これも理想の缶だよ。全然回し物じゃないからね。あとね、この丸もあったの。この丸は、とりあえず、3つだけにしたんだけど、これもね、なんかね、何十色あんのかな ?20 色くらい、なんか忘れちゃったけど、何色もあって、こんなのさ、ほっとくとさ、本当に全色買っちゃうからさ。あ、飴入れみたいな。無臭だし、本当に可愛い。ま、可愛いクッキー感とかもあるけど、それさ、ここになんか貼ってあったりするじゃん。それまた綺麗に取らなきゃいけないじゃん。最初から、何にもない。もう、超シンプル。それが可愛い。このラップで包んで送ってくるのもいいですね、いっぱい。あとはどうせだから、もうここ最近買った可愛い缶のお菓子紹介します。もう缶だらけだ、やっぱ缶だらけ。最近藤子 F 不二雄ミュージアムに久しぶりに行ったので、グッズを物色して可愛いのを買ってきました。じゃじゃん、見てこれ、嘘、おおの缶、
これはね、チョコレート？ほら見て、本当にドラえもんが困った時に開け、のび太くんに困ったら開けてねって言ったやつ。困ってないけど、困ってないから開けるのやめようかな。開けよう。このね、このテープは後で綺麗に取ります。じゃじゃーん。あ、この、嘘8000を開けたところ、そしてその最後のシーンだ。なんか嬉しくないとか言うんだよね。抱き合ってる最後のシーン。これはクッキーかな？もう中身見てない。可愛くて。そして、そして、あとは、もう一個。これ、やばーと思って、こう漫画になってるんだけど、これは、おかきって書いてある。おかきが入ってんの。見てこの缶の可愛さ。周りに、あ、周りに漫画がいっぱいあるんだけど、これは全部食べてるシーン。食べてる、ドラえもんのコミックの中で食べてるシーンがいっぱい書いてある。みんな、むしゃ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 、みんな食べてる。もぐもぐ、むしゃむしゃ。そういう缶。かわいい。こんなの、缶好きにはたまらないよね。あとラスト。缶好き。私が缶が好きなことを私の近くで一番長く見ている。じゃん、妹からクッキーをもらいました。缶買いだって言ってました。缶が可愛くて買って、自分も買ったって言ったんだけど、可愛い。初めて見たので、海外のやつかな。フランスのクッキーみたい。可愛い。というわけで、1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,11,12,13,14,15,16,17、この1週間ぐらいで缶が17個も増えちゃった。どうしよう、こんなに缶だらけで、もう全部空き缶の状況なのに、どうしよう。でも超幸せ、嬉しいです。以上、千秋のその名の通りダシュミーのコーナーでした。チャンネル登録といいねもしてね。